紀香にいつも注意されていたのですがこの通りももくんは何も追求することなくいつも通り一緒に帰ってくれていますこの優しさ私と同じ人類だとは思えません天使に違いないですあねえ I うんうん休みの日はお菓子作りとかパッチワークとかしてそうな感じパ,パッチワーク本当は何してんのー、うん、そんな感じよ。 さて、栗原さん、何かやりたいのあるはなくまこのくま これどうぞありが言ったことその俺が触ったもの欲しいって話 俺何も言ってないけど、うん、で何か進展はあったのかいオオカミくんオオカミくんはやめてどうしたのああ宇佐美おはようおはようおはよう <laughs> モモくん昨日はお疲れ。 なんかすごかったねそうなんだよこいつさちょついに彼女の下の名前を呼ぶことができたらしいはっ 幸せそうで何よりなんだけど次三げ目だよな英語って一げ目じゃなかったっけなんでユキそんな感じなのに ありがとう、雪。どういたしまして。いただきます。静かに前言われたけど、確かにちょっと犬っぽいかも。彼女、栗原さんは可愛らしくて優しくて、いい勉強。 うん熱があるわけじゃなさそうだねゆづき のにネットでネタバレを見ちゃったんだ<え>まさか犯人があのー、いや言わないで静香 B チームあはい <laughs> ごめんごめん心配ないよ次試合みたいだから行くね 右耳触ってた翔太ちゃんが嘘つくときの癖ゆうちゃんは翔太ちゃんのことだったら何でもわかるんだ ホームルームが早めに終わったから2年の教室まで来てみたんだけどまたあの人が会話は聞こえないけどってなんで隠れてるんだこれいつもの逆じゃん普通に話しかければ大丈夫

いや、いつ売ったんだよスマホ使いこなしすぎだろうあいつ <laughs> えっ宇佐美のお兄さん 女のですどうして目をそらすのあそうだおお クリスマスそれは恋人たちの聖なる夜先輩だから言ったのにああ桃月この番組はランティストご覧のスポンサーの提供でお送りしました